このまま任務を続行するんだ。俺は帰れなくなった故郷に帰る。私たちは見捨てられたんだ。俺の中にあるのはこれだけだ。だから壁に囲まれた収容所に住んでいるんだよ。絶対に何としてもだ。私たちには悪魔の血が流れているからね。お前にお父さんがいないのもそのせいだ。マーレ人になるために戦士を目指してたんだ。マーレ人に生まれていれば。So far from where I was。 ライナは死んだ。ライナ待っているからね。ライナ、君は兵士じゃないだろう。それでこそ戦士だ。戦士なんだから。頼んだぞ、相棒。任せろ。ライナーは俺たちの兄貴みたいなやつで。俺たちは5年前。人を騙せるほど器用じゃありませんし。壁を破壊して人類への攻撃を始めた。ライナーがエレンの場所を気にしてる素振りとかはなかった。俺たちの目的は、この人類全てに消えてもらうことだったんだ。じゃあ、エレンはどこにいるってんだ。じゃあお前はあの島で何をしたんだ。俺はまた行くのか。ライナ、あの島へ。すまない。なんでドベのお前が選ばれるんだ。故郷だ、帰ろう。 So far from seeing home。 もう帰れるじゃないか。 I stand out here alone。 Am I asking for too much。 ライナ、すまない。本当は戦士に選ばれるはずじゃなかったのに。ライダー、すまない。ただ進み続ける。ライダー、捕まれ。それしかねえだろう。そうだな。ガキでマルコが何一つ知らなかったんだよ。食われて、こんな奴らがいるなんて知らずにいれば。ふざけんじゃねえよ。俺はなんで被害者面してんだ。お前はこんな半端な、お前らはクソ野郎にならずに済んだのに。兵士でも戦士でもねえ。女の記憶を通してお前を見たが、何の罪もない人たちを大勢殺した大量殺人鬼だ。んなことを分かってんだよ。俺は英雄になりたかった。お前にわざわざ教えてもらわなくてもな。お前の母親が巨人に食われたのは俺のせいだ。まるで兄貴の真似事じゃねえか。じゃあ一応前に人らしく悩んだりしてんじゃねえよ。もう人間じゃねえんだぞお前ら。この世界を地獄に変えたのはお前らなんだぞ。謝ってほしいのか。それでお前は満足かよ。もうお前が知る俺らはいねえんだ。俺は進み続ける。敵を駆逐するまで。